おはようございます。三塚古墳群でございますね。ちょっと上がってみましょうかね。これちょっと遅くてね、8世紀から9世紀でね、いうことですけど、16キロだったらしいんだけどね、今どれぐらい残ってるのかね、ちょっと上がってみましょう。ちょうど横がね、ここが南半納堂でございます、ね、あれ、こんな切り方かな。前、崩れてましたからね。ずっと工事されてたんやけどね。もう、綺麗に工事されて、綺麗になってますわ。これね、1999年ぐらいからね、発掘調査されたということですから。今から20年ほど前にね。おお、石棺残ってんだ。残ってますね。こうやけど、こっちはもうこれしかないか。これ何5分、これ7号分ですよ。おー、石棺も入ったままになってんでね。こんなんです、これなあ。大きなね、石棺石やけどね。こんな7号分、これどっかが 100m 東にあったらしいね。うん、なるほど。これはね、復元ですから、当時のままじゃないね。ここに石棺が、あれが、これは石棺の当時の模型かね。何も書いてないね。こうやってね、葬られたみたいですけどね。上も残ってますね。上大きいのも残ってるんだけどね。これ右に行ったらね、大きな残ってるはずだけど、あれどうやら、あのまだ残ってますかね。山やからね、山にここに作っとるんでね、なかなかね、大変やな、これは。ここは、これは関係ないか。あの帯がそうやな、測られへんな、そうだな。あんな感じやったよね。上ね。あれが何個分かわからないけど。あ、ここもあんねよ。これもね。あの石でね。これちょっと大きなここにね、あるんですけどね。これ昔ままやろかね、これ。こんな石が。今にも崩れそうやけど。1号分。なるほど。こうやって石をね、横積んだやつね、こういう感じで、あの大きな古墳もね、前方後円墳とかそんなもんね。おお、これは大きいわ。これ大きいですね。奥行きが10メートルくらいあります、ここからね。ここ石棺とか残ってなかったかな、ここ。こんなやつ、本当は上に土をかぶせてね、たくま塚古墳になったんやろね。はい、こんなんです。まだこっちもあんの。もう横が南半納堂やけどね。そう、ここは15分。これも大きいね。山にね、こんな山にこんな石持ってくみたいな。これも7、8メートルありますよね、大きさ。大きいですよね。この山にずっとね、こんなんあんで、こんないっぱいですわ。下から上がってきたね、こう。まだ上もあるんですけどね。これはね、さっきボーボーだったんだ、前、ずっと前はね、だいぶね、きれいにされたみたいだね。前来た時はもうほんまにここは土手でしたもんね。あれね、あの、ま、あ、ここまだ上がれんね。そこからね、もうちょっと上がってみましょうね。山の斜面でございますからね。おお、
もう滑るね、ちょっと濡れてるから起き上がれる。これ古墳なんか、これちょろっとあるだけかと思ったら、昔来た時見た時にね、こんなにいっぱいね古墳があったとは知らないんだね。あれ、ここまでやわ。この後はもう階段ないんやわ。あそこに古墳があんねん。これ危ないね、滑るね。おいおいおい、木が木が、うわこれも大きいわ。石をね、あの頃に大変やったやろね。今やかったらこれ、こんな大きな石をね、カツラゲだな、あたりが持ってきたって書いてあんねんけどね、大きいやつはね。でね、この上にもなんかありそうな雰囲気だと分かりませんけどね、こんなんですわ。ね、この下を見るとこんな、はい、じゃあちょっと降りましょう。ここね、どうやって降りろ。斜面が、おお、上は木があるし、おお、おお。